でかっ。山、山だから山形。チーズだ。あんまりやると焦げるんじゃない？大丈夫だね。そう。プロだかいつも焦げてるぜ。ら。ちょ見るか。ほら、うわ、ちょうどよかった。言うたやん。あだな。車で寝るとさ、湿度低すぎてやばいよね。ね。本当に濡れタオルでもかけとけばいいんだよ。タオルで栓できるか。マイク必要じゃん。あ、いいじゃん。これチーズがさっきのついていい感じになってる。サクサクじゃん。なんかこのパンめっちゃ美味しそうなんだよね。完成。